かりますけど、ちょっとここでちょっとアキレス腱などを簡単に伸ばしていきましょう。割と緩やかに。一応高低差が10メートルあるので、あまり高低差感じない。ちょっと道の狭いところありますので気をつけて。じゃあ行きましょう。綺麗よね。これずっとさっきの道をまっすぐ行ったら春分峠通って松坂温泉、ここから歩いてるんです。めっちゃ綺麗そう。めちゃくちゃ綺麗そう。めちゃくちゃ綺麗なのやっぱ。はいはい。なんかだいぶ違うよね。あ、あゆ。違う。あれあれ。綺麗だな。山からの出てきてる。ああ。これずっと降りてきて谷なのになんで魚がすごいですよね。卵を見つけてるんですよね。なんかお前の場合はクオンキノコを拾ってそうやけどな、いっぱい。みんな綺麗だな。うん。ねえ。あ、あれはいいね。
今小さい。うん、なんかいいよってさっきね。うん、結構いますね、ここ。もう横の水路がめちゃくちゃ水きれい。いいと思いますよ。大集団になった。セラピーロードに許可を得るために調査するんですけどね、大学生を10人、5人でコーチ室とおことによってあそこにちょっと広くなっているところで雑貨に座って同じところに同じ試験をしてどれだけストレスそういう効果を調査してこの条件そういうのがセラピーロードがそういう効果がで10年になるんですね。一番最初のそうなんです。だいぶ綺麗になってるんですよ。私でここをちょっと傾向してもらったんですけどね。うん。短いんやけんちょっとないかもしれんけど、まあよかったら歩いてみてください。うん。なんかこういうなんていうの流れが滝じゃないけどさ、岩場の流れの。ね
にも他にも見えるかな。これがどういうふうに全部それてるかっていうそれ撮るよ。